살인적인 더위에 선풍기 쟁탈전을 벌이고 있는 남매. 頼みの綱は扇風機だけか。みんな大事に使いましょうね。 하지만 한 대밖에 없는 선풍기가 박살나버리고 찜통 더위 속에 선풍기를 구하러 扇 가는데 風機お前夫呼んでも言った方がいいんちゃう。今時扇風機なんて使ってんの？ 扇風機 아무리 찾아봐도 선풍기는 살 수가 없었고 いいこと聞かない。おいおっさん帰っていいから俺も帰っていいからな。えいや帰っていいんじゃねえの。いいわけねえだろ。何も知らないくせにしたような口が聞くな。おかしいおかしい。 마지막으로 찾아간 가게. 과연 선풍기를 살 수 있을까? 扇風機なんだろ出せやこら。扇風機懐かしい名だね。名ぐらい聞かせておくれよ。なんだ領収書か。上様でいいよ。上様立派な名前じゃないか。じゃああばよ上様。